阪神、首の皮一枚つながる。阪神は広島との同一カード3連敗を阻止し、引き分け以下で自力優勝が消滅する危機だった一戦を解消した先発高橋が復帰戦で1025日ぶりの白星、5回4安打無失点7 k 来た。勝ったデイハルト、おめえフリーマーカスよ。高橋ハルト泣く確率 25%。 1025日ぶりか、長かったな。どんでん星星梅の采配ズバリ。ゲラ真夏になってからもそうしとるような、やはり暑さには強かったか。あと40試合残ってて3ゲームやし全然問題ない。広島昨日うちを修正させてたから、今日は楽にうちを勝たせて、明日から気分よく今日倒してくれってのが見え見えやったな。カープは理想的な負け方最近多いよな、全部うまくいってる。二遊間は打たんでええっても限度があるやろ、1割とか話にならんわ。テルはこの3連戦いいとこなしやったな、明日から打て。迷おばた戻ってこい、それで完璧や。あと島本が調子戻してくれたらな。広島連敗してくんないと追いつかないからな。富士、あとは俺が阪神復帰したら万全やな。木浪、中野、こいつらこのままでは優勝どころか CS も危ないわ。結局坂本の配球パターンが丸裸にされてたんだな。今年の鉄板リレーや。クリーンナップ3人、最低限2桁10本は打たないとな。なんとか形は整った。明日からの読売戦で連3立てで広島追撃やで。右京のホームランが効いたな。あの1点はめちゃくちゃ大きかった。